考えたね。変なところで仏心出したもんだね。気がかりになる女があるんでね。ちっ、こいつしょってやら。そうよ、さにあらずなんだね。たった一日でお笑いバカとは情けねえな。やっぱり私たちはこの方が一番気楽でいいですよ。おい、仏心忘れちゃダメじゃねえか。私どこまでも一緒に行くつもりよ。ねえ、連れてってね。あいつはね、アンチのこととても思ってるんですよ。まあ、嬉しいわ。皆さんにお土産よ。短いご縁ね。でも忘れないわ、あんたのこと。僕だって早く東京で勉強するようになさいね。ええ、幸福を祈ってますわ。ありがとう。じゃあここで別れするわ。さよなら。さよなら。これが旅なのね。